スティーブ的視点のスティーブです。朝8時前です。御殿場におります。今日はフェラーリブランチが行われるんです。このイベントは約20年前から行われているイベントだそうです。待ってみないと分かりませんが、おそらく雨が降っても、フェラーリのオーナーたちがこのイベントのために車を出して、雨の中でもこれ乗られてくる方がもう少なくはないと思います。
白の F40 は超レアだと思います。その次はチャレンジも来ましたね。チャレンジまで F40 まで乗られてくる方素晴らしいですね。画期的なフェラリファンが天気にはさすがに負けないですね。全国からいろんなところから車が集まってます。